きチャンネル。ちょっ。さあ、木曜日か金曜日か、どっちかわかりませんけども、総チェック。はい、です。先週はね、金土日はディズニーランド休みで、総チェックお休みでしたけども、今週からまた頑張って、総チェックやっていきたいと思います。ということで、4月9日から、ロッテ対楽天、2対4で楽天の勝利というところでね、楽天先発、内星流。5回3分の1、94球、5安打2、3、4、1、4球、無失点とね、各地。まあ、もうちょっと長いイニング投げたかったけどね、自分の役割しっかり果てたかなと。特にね、まあ左バッターがね、ロッテ打線多かったですけども、まあ藤岡、佐藤、ポランコ、角中、そして安田、藤原というところでね、左バッターの、アウトコース、逆対角性のね、ストレート変化球の制球力、良かったかなというようなね、感じがしましたね。で、ロッテ先発メルセデス。7回105球、7安打3三振、2球1デッドボール3失点と。こちらもいいピッチングだったけど、初回いきなり3失点痛かったね。楽天戦、初回、2アウトから、辰巳が、ライトへホームラン。そして浅村フォアボールで、フランコがインコース食い込んでくるところを引っ張り込んで、レフトスタンドへ、ツーランホームランというところで、2アウトから2本のホームランで一気に3点先制。これ大きかったね。楽天はね、そんなところ2回にもね、7番山田、8番中島のね、連続ヒットでノーアウト1塁、9番の太田が送りバントを決めて、ワンアウト2、3塁から、小郷三振、小深田キャッチャーフライと、ここでね、あ、キャッチャーフライ違うか、小深田、サードファールフライ。ここで楽天もう1点でも取ったら、もっと楽なね、試合展開だったけども、ここパチッと行きたかったね。まあ、勝ったからよかったけどね。で、ロッテとしたら、結構うちにね、いい形で抑えられて、ヒットは出るんだけど、なかなか連打が出ないっていうところでね、4回初めてのチャンスで、ワンアウトから、ポランコ、角中が連続ヒット。で、中村翔吾、フォアボールで、ワンアウト満塁。で、ここで安田がね、アウトコースの最後ね、ストレートだったと思うけども、ツーボール、ツーストライクから、ね、4-6-3、ダブルプレイっていうね、ところで、あれをね、もうちょっとね、センターから逆方向、ね、その後藤岡がね、打ったような、センターから逆方向への意識があったら、もうちょっと違う展開だったかな。ちょっと引っ張りにね、かかりすぎたところを、アウトコースをね、引っ掛けて4-6-3だから、ちょっとこの意識がね、ミスマッチしたっていうかね、うちの投球にね、阻まれたっていうところで、もうちょっとね、引っ張りにかからないで、しかも2ボール、2ストライクなだけに、センターから逆方向への意識があればね、っていうところはあったけども、ここで点取ってればね、まだどうなるか分からなかったところ、ここが無得点がね、ロッテとしてはね、痛かったね。で、楽天は、最終回にね、先頭中島がツーベース。で、太田がね、しっかり送りバントを決めて、王鵬がね、ライトにタイムリーヒットと4点目。これめちゃくちゃ大きかったね、4対0ね。で、9回裏に中村翔吾がね、ツーランホームランを打って、まあ、反撃に出るけども、まあ、時すでに遅しというところで、まあ、ロッテはちょっと単打でね、なかなか連打が出ない。で、勝負どころではダブルプレー痛かったっていうね。まあ、楽天はやっぱり初回のね、一気に、ホームラン、ツーランホームランの3点。これはね、かなり大きかったかなと。ね、ここから A クラスにね、向かっていくためには楽天で、ね、今2位のロッテの、初戦、先勝したのは大きかったと思います。ロッテ対楽天、10日の試合、18対5でロッテの勝利というところで、解説不能でございます。まあ、強風がね、まあ、最大19メーター、17メーター、16メーターぐらい常時吹いててね。まあまあ、そら大変ですよ。そんなに吹いたらもう、大変。大変だからって、もうできないじゃ話にならないからね。まあ、その中でロッテ先発石川ね、6回89球、7安打2、3、4、1、4、2失点。その後3イニングを広田が投げて、54球、6安打6、3、4、3失点と。まあ、チームとしては5失点して13安打。まあまあ、よく踏ん張ったかなっていうね。で、楽天先発松井、ワンアウトも取れず、43球、8安打、3、4、0、1、4、9、8失点。で、その後桜井4失点。で、鶴崎6失点。計18失点。ね。まあ、楽天はね、初回、先頭後、フォアボール。で、中島が、ライト前ヒットで、ノーアウト1、3塁を作って、辰巳のね、ダブルプレーの間に1点取って、まあ、前日のね、勝ちの流れを持って、1点先制して、このままいい流れで行くのかなと思いきやね、1回裏、ね、ロッテの攻撃、先頭高部がツーベース。で、大川がね、セーフティーバンド気味の送りバンドを決めたところで、で、堀内が逆ターンでファーストに投げて、なんと後頭悪送球、バッと。そこも、ワンアウト取っとけば、ね、で、これで、タイムリーエラーになって、ね、で、なおもノーアウト2塁。で、藤岡フォアボール。で、外のレフトオーバーのタイムリーツーベース。これも、レフト中島が、この風はね、ライナー伸びるんだけどね、ライナーだから前出てきて、万歳気味に頭の上を越える。バッと。ね。で、ポランコが、ボテボテのサード内野のタイムリー。ね、バットの先ちょっとあって、ボテボテボテ。マンブリセーフティーみたいな。もうこういうのになってくるんだよ、流れ悪くなるとね。
で角中センターへタイムリーヒットで、中村翔がレフトつないで、で、まあ、ノーアウト満塁から田村がレフトへタイムリーツーベースで、藤原がタイムリーヒットっていうところで、ここでねピッチャーが松井から桜井に変わるんだけども、一挙に8点と。でしかもこの試合ね、8番に入った田村が6打数3安打6打点、グッやればできるじゃんね、2割1分3厘お身長より高くなった、いいね。そして、6回にもね、ポランコ角中がヒット、中野翔吾フォアボールで、ノーアウト満塁から田村がまたね、センターへ走者一掃のタイムリーツーベースね。でその後藤岡の犠牲フライ、外のタイムリーヒット、そして、6回にも、外のタイムリーで、和田そして中村翔吾ね、和田のタイムリー、中村の押し出し、そして田村のね、ショートゴロの間に1点を挙げるっていうところで、8点6点4点とビッグイニングを作って18点ね。で楽天は、6、7、8、9とね、5点ね返すけども、もうそれはもう焼け石に満つとね、まあ大荒れの試合だったしね、もうこんなになったら解説通能です。和田のねフライは落とすし、田村のフライも落とすし、風でそれは難しい、難しいけどもできないって言って言い訳は聞きません。なぜなら俺がロッテの選手だったからね。それで痛いミスもたくさんしましたね。でもしっかりと取ったこともありますね。落としたからって仕方ないって慰めてくれる人はいません。ファン、見てるファンの人たちはエキサイティングベースボールということで、あんなところで試合なかなかないんで、まあ楽しかったでしょ。特にロッテの皆さんはね、楽天の皆さんは地獄だったでしょ。はい、結果ね、まあ18対5、まあ、解説するのです。でも結局ね、まあ1勝1敗5分になったんでね、まあロッテとしては最低限っていうね、というところはあるでしょ。恐怖の中での試合はこうなります。しかしできないからって言い訳は聞きません。結果ロッテ18対5で勝利、このカード1勝1敗の5分でした。西武対日本ハム、9日の試合1対4で日本ハムの勝利というところでね、ちょっと日本ハムもね B クラスに落ちて連敗してね、4連敗で来た中で、このね初戦日本ハム戦にねしっかり勝てたっていうところはね、日本ハムとしては大きかったんじゃないでしょうか。しかもまあ両先発がね頑張ったっていうところもあるし、日本ハム先発ね山崎達也6回3分の1 97球7安打5三振無四球1失点っていうところで、まあここ最近ね、失点がかさんで、で6月28日以来、まあ、1回抹消してね、10日間リフレッシュしてからの復帰戦っていうところではね、自分自身のピッチングがね、しっかりできたんじゃないのかっていうところもあるし、まあ、西武先発ね、渡辺裕太郎っていうところもね、こちらも、中ね、10日くらい空けてのピッチングでしたけども、8回105球、6安打、2三振、1四球1デッドボールね、1失点っていうところで、非常にね、素晴らしいピッチング、まあね、どんどん成長してきてる。まあ、もうちょっとね、年度的にはもうちょっと早くね、こう1軍にっていうところは来てほしかったけども、まあ、ちょっとずつね成長してきてるっていうところでは、まあ、素晴らしいピッチング、でしたけども、まあ、その中ねお互いなかなかね、得点できない中、まあね、日本ハムは初回2アウトから清宮2ベースマルチネスデッドボールで、レイエスのセンター前ヒット、セカンドランで清宮ねホーム狙うけども、センターね西川素晴らしい送球で先制点を阻止っていうところで、まあ、こういったところでいい形でね、なんとか踏ん張ってるけどもね。で、それ1回の裏ね、先頭源田がセンター前ヒットで出て、西川セカンドゴロの間にセカンドへ進塁するけども、頓崎騎士で1本出ずっていうね、ここでパパーンって1本出てればね、西武としてもいい流れでね、行けた中で、まあ両投手がね、前半踏ん張る中、4回打ってね、日本ハムの攻撃、先頭レースレフト前ヒット、で、松本が送りバントを決めて、上川畑ライト前ヒット、で、ワンアウト1、3塁から、伏見のね、サードゴロボテボテの大きく弾んだからね、サードランナーレースもゆっくりホームへ帰ってこれるっていうところで、西武としてはね、アンラッキー、日本ハムとしてはね、かなりラッキーなね、先制点が入る。ね。で、その中ね、西武も日本ハムもなかなか追加点取れず、来た中で、6回裏、西武はね、先頭交換ライト前ヒット、で、松原がしっかり送りバントを決めて、ワンアウト2塁から源田がレフト前ヒット、で、ワンアウト1、3塁から西川がね、ライト前タイムリーヒットで1点返し同点、で、なおもワンアウト1塁でチャンス続くも、外崎ね、3番外崎が6、4、3ダブルプレーで追加点取れず、ここでも行きたかった。だから西武はね、もう1本で、まあずっとだけどね、1本出ないっていうね。5回以降ね、日本ハムはノーヒットで抑えられていくっていうところでね、ここら辺が渡辺のね、素晴らしいピッチングっていうところもあったけども、西武としてはね、7回裏、ワンアウトから山村レフト前ヒット、中村拓也ね、ヒットで続いて、ワンアウト1、3塁、ここでね、野村大樹、その時に山野辺が盗塁、2、3塁になったところでね、野村大樹、ファーストファールフライでアウト、で8番高賀がね、ファーストゴロで1点取れずっていうね、やっぱこういうところで1点取らなきゃいけないよ。まあ、渡辺監督ね、いろいろバントしたりエンドランしたり作戦ね、結構積極的にやってくるけども、ここね、もう思い切ってスクイーズでもよかったよ。まあ、勝ちたいんだったらね、でもこれ来年のために成長を促すんだったらもうここヒッティングよ。
こういったところは難しいの。勝ちに行くのか、成長を逃して来年の期待に応えるのかっていうところはね、難しいけども、勝ちにかかるんだったら、ね、ここでスクイズっていうところも、これは良かったんじゃないのかなっていうね、もう待ってても点入らないからね。で、西武もね、8回、先頭松原がライト前ヒットで出るけども、源田の送りバント失敗とか、こういったところもね、しっかり決めきれない。何かが足りない西武ライオンズ。ね。で、その中で、10回表、日本ハムの攻撃、ピッチャーね、西武は松本、ね。で、代打で、タビアがデッドボール。で、石がきっちり送りバントを決めて、ワンアウト二塁。で、ここでね、水谷のレフト前ヒットで、セカンドランナー、タビアが帰ってくれる。だけども、あの打球はね、タビア帰ってこなきゃいけないよ。ショートの頭の上ぐらいで、だからね、レフトのね、ポジショニングをね、確認しきれてないよ。全然ヒットだからね。しかも左中間寄りの。じゃあ、の打球、こう取ってこうだから、ホーム多分投げれないのよ。そう考えると、判断悪い。あれはね、もうちょっと守備位置とか確認していかないと、あれはね、ホームに帰ってこれた。その後ね、ワンアウト一三塁から、ファーストランナー、水谷に代わってダイソー磯場だね。ここがラインドヒットの形になって、通常だったらダブルプレイだったけどね、ショートゴロ。それを磯場だが走ってたことによって、6、4がセーフになって3アウトって。その後、清宮がね、バックスクリーンツーランホームラン。今季初ホームラン、清宮。ね、でここで3点になって4対1でこの前日本ハム勝ったからよかったけども、あれ本当にダブルプレーで終わってたら0点じゃんね。そうなってくるとタミヤのあの走塁ミスが大きくなるから、ああいったところもねしっかりやっていかなきゃ、このからこれからねタミヤがぐんぐんぐん成長していくためにはね、事前の準備だからね、やっぱ守備位置確認っていうところはね大事になってくるかなと。しかしね、あの磯畑の足の速さはね素晴らしかった。ナイスチーム、ね、ダブルプレーで決勝でね、日本ハム成長大きかったんじゃないでしょうか。そしてなんと言っても5回の裏、ツーアウトから野村大樹、西武へトレード移籍して初ヒットのツーベースかっていうところで、ボールもベンチまで帰ってきたのにファーストベース踏んでおらずアウト。記録はピッチャーゴロね。もうファーストのアリエル・マルティネスもこれね、まあ、野球のルールで言うとちゃんとね、打ったバッターがファーストベースを踏んだのを確認してからファーストはセカンドベースに行くっていう基本中の基本をね怠らなかったね、アリエル・マルティネス。グップレー。ね。で、まあね、リクエストで映像で何回も出たけども、ベースのね、角、もう角のところをね、踏んだか踏んでないかもわかんないぐらい、もう映像じゃわかんない。審判がアウトって言って、絶対に踏んでるっていうこともわからないし、だからまあ、ね、足の、なんか横で当たったかもしんないけども、確実に踏んだっていう証拠がないから、まあ判定通りだったけど、本人は絶対踏んだとはね、言ってるけども、ね、若干手前からね、足の幅合わせてね、ちょっと歩幅合わせた感じになったところもね、踏んでなさそうに見えるところではあるけどもね、やっぱちゃんと踏まなきゃ、誰もがわかるようにね、そのかすったかかすってないかどうかぐらいじゃやっぱりね、そうなっちゃう。ね、そういった意味ではバッと、ね、でもアリエル・マルティネス、グッと、ナイス。ね、でも初ヒットがね、アウトになってまだノーヒット、これは苦しいねところが続くね。でもこういったところもちゃんとやんなきゃ、西武に来てもちゃんとやんなきゃっていうところはあるね。西武対日本ハム、10日の試合1対6で日本ハムの勝利というところで、日本ハムはねちょっと連敗で苦しい状況だったけども、最下位西武からきっちりこのカード2連勝して流れを取り戻すっていうところではね、勝つべき時にしっかり勝つ大きなね勝利だったんじゃないでしょうか。西武としてはね先制するも、試合を終わってみた時のこの感想は、取れる時に取らないとこうなりますっていう典型的なね、試合展開でしたね。西武先発ね、青山。6回3分の1、91球、3安打4三振、2四球1失点と、まあ、変化球もね、低め集めて素晴らしいピッチング、これで勝ち星をつかげられないっていうところがね、本人の可愛さのところなところだけども、それが今の西武。ね。日本ハム先発ね、金村。7回112球、5安打6三振、3四球1失点と、こちらもね、非常に粘り強くで、素晴らしいピッチングで1失点で迎える中、しっかりね、7回まで投げたことによって、8回ね、勝ち越ししてくれて、勝ち星ついてね、非常にグッピッチング。まあ、青山もグッピッチングだったけどね、またヤンカーやね、ちょっとやらかすっていうね、ロッチ戦と同じような流れっていうね。西武はその中でね、初回先制、先頭源田がね、ツーベースを打って、西川がね、先制のタイムリーヒットっていうところで、1点先制。そして、2回の裏にもワンアウトからね、栗山の、センターフェンス直撃のスリーベース。ここはねライトの万波のあのカバーリング悪いよね。センターはそのね飛球を取りにフェンスまで突っ込んでいく、でそれが取れなくてフェンス当たる。万波もね同じようにね打球取ろうとフェンスに近づいていってるんだよ。あれはもう万波はもう自分はカバーに回ってクッションを収めてセカンドまで、で止めなきゃいけないのに同じように取りに行ってクッションがね点々と
外野に転がって三塁まで行かせるっていう万波のカバーリングバッとね。でそれをね、クリアマックスリベースってワンアウト三塁になるんだけども、ここで、野村が三振、そして松原の時にね、ワイルドピッチ大きく弾いたところで栗山が本塁狙うけどもね、キャッチャータミヤはね止めなきゃいけないんだけども、止めなきゃいけない、その後のね処理がうまかったね、しっかりスライディングキャッチしてそのままスローでホームタッチアウトっていうところでね、まあタミヤバットから抜くね、いうところで処理はね非常にうまかったね。でもここで1点取らなきゃいけないよね、西武はね。昨日もね、そう、前日も三塁の豆で野村がね、ファーストファールフライだったかなっていうところに倒れたけども、もうな、是が非でもここで行かなきゃいけないっていうところね。で、3回裏。ここ3回裏もね、先頭松原がツーベース。で、ここで、ね、古賀がスリーバント失敗。バッと。で、1点も取れずっていうね。で、4回にも、2アウトからね、山村栗山フォアボール。で、野村がね、センター前ヒット、ライオンズで来てから初のヒット、しっかりペースも踏んでね。で、2アウト満塁で松原がね、セカンドゴロっていう、この2、3、4とチャンス作るけども、ミスもあって得点できず。で、5回以降は9回の山村がヒットを打つまでノーヒットで完璧に抑えられているうちに、流れが変わるっていうね。日本は7回表、先頭レイヒスがね、三遊間深いところ内野安打。これはちょっと源田でも無理だね。で、ノーアウト一塁から、ダイソーに磯畑が出て、磯畑がきっちり盗塁を決めるっていうね。これはもうキャッチャーもね、めっちゃいい球投げてたからね。これはもう磯畑のね、スタート、スチールのね、そしてスライディングのね、能力の高さ。で、ノーアウト二塁になって、タミヤがきっちり送りバントを決めて、ワンアウト三塁。で、ここでね、石井っていうところで、ピッチャーがヤンに変わるけども、代打郡司。ここは計算できるやろっていうね。絶対左に変わったら郡司とかね、右が出てくるっていうのはね。で、きっちり郡司がね、センター犠牲フライを打って、走力のある磯畑がホームへ楽々セーフで犠牲フライで、同点っていうね。青山でよかったんちゃうかっていうね。ここはもう思い切ってね。球数、まあ91球だしね。最後まで投げさせてやってもよかったんちゃうかと思うけどね。で、8回表、ね、ピッチャー、本田に代わって、ワンアウトから、万波レフト前ヒット、清宮フォアボール、そしてワンアウト一塁から、ワンボール、ツーストライクからインコースね、詰まらそうと思って投げたボールを、アリエル・マルティネスが完璧にレフトスタンドでスリーランホームラン。で、9回にもツーアウト満塁から、清宮の、タイムリー、そして松原の悪送球でさらに1点入って6対1。まあ、西武はね、まあ、ミスもありながら、取るべき時に取らないから、終盤大逆転が起きるっていうね。日本ハムは前半ね、金村が耐えて耐えて耐えてしたところで、ね、後半、青山からね、ピッチャーが変わったところで、猛攻撃っていうね、しっかり7、8、9で6点取って逆転勝ち。そして西武は最下位ね、じゃあ日本ハムは最下位西武に2連勝で流れを変える。日本ハムとしては大きな勝利。2連勝だったんじゃないでしょうか。オリックス対ソフトバンク、ここの試合3対0でオリックスの完封勝利というところで、オリックス先発田島7回95球3安打4三振1四球も失点というところで、球数も少なかったし非常にピッチャーね、軸がめちゃくちゃしっかりしてたね。体の軸がね、暴れないのよ。体の軸はしっかりしてて、そこからの回転力っていうところでね、しっかり腕の振りも良かったし、頭もね、頭を振ってるように見えてね、やっぱ軸がしっかりしてるからね、頭振ってないんだよね。この軸がね、素晴らしかったね。田島ウォッチャーとしたら、今日のこのね、9日のホームはね、素晴らしかった。もう永久保存版で、もうDVD に焼いてもらって、ずっと見た方がいいぐらい素晴らしいピッチング。ね、で、その後、ペルドン・マチャドとね、ピッチャーをつないで、完封勝利っていうところで、まあ、ソフトバンク先発、有原ね、7回118球、6安打3三振、2球3失点と、まあ、こちらもクオリティスタートで7回しっかり投げて3失点だからね、まあ、自分の最低限の仕事はできたかなっていうね。その中で、オリックスはね、初回先制、ワンアウトから大高ライト前ヒット、で、ここで大高盗塁成功して、ツーアウト3塁から、森がね、先制のタイムリーヒットで1点先制。で、3回にはね、ツーアウトから西川がツーベース、森の、セカンドゴロをね、セカンド広瀬がファーストへ悪送球。ここよ、ここ。ね。ツーアウト二塁。ね。で、セカンドゴロ、ちょっと一、二塁間寄りってなった時に、ね。キャッチャーは、ファーストへのカバーいけないのよ。なぜなら、ファーストが悪からね。しかも、ね、一、二塁間にゴロが言ってるってことは、ピッチャーも、ちょっとファーストベースカバーに行こうとしてるから、そっからホームに来るのもまず無理なのよ。そうなった時に、悪送球投げました。投げたドアとかってキャッチャー、取りにカバー行きました、ホーム開きます、そこをセカンドランナーの西川が隙見逃さずホームに来て、最後カバーリングしたキャッチャー海斗、セカンドランナーの西川が三塁回った西川がとホームクロスプレーになって西川セーフ、西川グッソールビッググ、このね走塁は素晴らしい、隙をね見逃さずね、広瀬バッとあれアウトにしなきゃいけない、しかもキャッチャーの回はねあれどうしようもない、
あ、どうしようもない中ね、キャッチャーの回は素晴らしかった、あの動きはね。だから仕方ない、これはねセカンドランナーに近いの素晴らしい走塁、あとはね広瀬の悪送球、これはねかなり痛かったね。で6回裏、先頭森がツーベースで、紅林ライト前ヒットを打って、ワンアウト一三塁から宗のね、ショートゴロの間に1点を上げて、3点目っていうね、ところで結局ね、先制中押すためやし、相手のミスをつきながらねしっかり3点取れて、ピッチャーが踏ん張ったっていうところでは素晴らしかったし、ソフトバンクとしては4安打だからね、なかなか厳しかったな。まあ、ちょっとずつチャンスは作るけどね、まあ、4アンドだから、まあ、2回もね、2アウトから中村が2ベース打って、2アウト2塁のチャンスで川村三振、だったりとか、3回にも1アウトから広瀬が2ベースを打ってね、そこから周東のピッチャーゴロで広瀬飛び出したけども、なんとか踏ん張って周東のセカンドまで行くまで我慢。ね、ここは良かったね。で、今宮がで、キャッチャーファールフライ。ね、チャンス作れず。で、4回にも先頭栗原フォアボールに出るけども、山川が5、4、3ダブルプレイって言って、チャンスを広げられず。で5回もね、先頭中村晃センター前ヒットで出るけども、その後川村海広瀬がね、ヒットが出ず、連打続かず得点できずっていうところで、まあ序盤ね、ランナー出すけども、なかなか連打が出なかったっていうところではね、なかなかちょっとソフトバンクもね、苦しい試合になったかなと。まあ結果ね、オリックスが3対0、ここからね、逆襲のオリックスが続くためには、このホークス戦をね、しっかり勝ち切るっていうことはね、大事な初戦、田島のナイスピッチング、相手のミスをついた西川の走塁、グッドプレーでした。オリックス対ソフトバンク、10日の試合4対3、オリックス最終回逆転のサヨナラ勝ち。これでこのカード、2連勝でオリックス5割復帰。来たね。徐々に来たね。終盤のオリックス。ねえ。まあ、このカードね、パリーグは全試合、2カードしかないんで、まあ、これで終わりというところで、オリックスとの2連勝ですけども、オリックス先発宮城ね、7回112球、8安打6三振、無四球に失点とね、まあ、好投、まあ、勝ち星つかずっていうところはあるけども、で、ソフトバンク先発東浜、2回40球、4安打、三振0、フォアボール0、2失点というところで、まあ、ちょっと球数も多かったし、ボール先行して、ちょっと変化球も全体的に高かったっていうところで、もう、早々に見切りをつけてね、交代。まあ、この交代はね、まあ、そのゲームをね、もうこの、決められる前に変えたっていう2失点でね、まあ、ここは、まあ、序盤の判断としては良かったのかなっていうね、まあ、このまま本当にね、勝てばっていうところだったけどもね、だからオリックスはね、初回先制っていうところで、ワンアウトからね、大田がレフトオーバーのフェンス直撃ツーベース、で、ワンアウトリーグから西川がね、インコースの難しいところ、西川しか打ってないようなね、インコースのボールを、三遊間に、レフト前ヒット、で、ワンアウト一三塁から森がきっちり犠牲フライを打って先制。で、2回でもね、ワンアウトから、頓宮がセンター前ヒットを打って、好調のね、杉本が、センターオーバーのタイムリーツーベースで2点目と、ね、7番頓宮、8番杉本とね、首位打者とホームラン王が7番、8番っていうね、まあ、ここがもっとね、調子を上げていけばね、もうトリックス打線もね、脅威になってくるんだけども、でもここもきっちり下位打線で、ね、先制ってね、で、ここで宮城が投げてるから、まあ、このまま行くのかなってね、思って、このね、3回裏、オリックスはね、先頭太田がね、ピッチャー大山に代わってセンター前ヒット。で、その後ね、西川、センターフライ。で、森のところで、牽制悪送球でセカンド行くけども、森ピッチャーゴロ、紅林ライトフライと、ここで行ってね、3点目取れてたら、ポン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 ってね、行きそうな流れだったけども、ここはね、東山から変わった大山がね、センター、スライダーね、難しいところをセンター前ね、大谷打たれたけども、なんとか踏ん張ったのがね、ちょっとゲームの流れをね、変えていったかなっていうね。で、ソフトバンクはね、打線、好調の今宮を1番に持ってきて、今宮とシュートを1、2番入れ替えるっていうところが功を奏して、この試合ね、今宮が5打数3安打と猛打賞っていうね、ところで、まあ4回ね、山川が、追撃のね、ソロホームランをまず打って、で、5回にはね、ワンアウトからそのね、好調の今宮がセンター前ヒット。で、シュートがね、セーフティーバンド気味の送りバンドを決めて、2アウト2塁から栗原がね、タイムリースリーベースっていうところで同点。ね。で、オリックスはね、その後、まあ、大山、藤井、ね、そして津森、完璧にね、抑えられていく。そして、8回フェルナンデスと、ね、3回のね、大田が先頭でヒットを打ってから、4、5、6、7、8と一歩も出ないで抑えられている中で、ソフトバンクはね、8回表、ね、栗原がライトスタンドで勝ち越しのホームランと3対2、ソフトバンクとしたら早々に東浜を見切ってね、ピッチャーを変えてリリーフで無失点に追いながら、しっかりね、着実に1点ずつ取って勝ち越しっていうね、これはね、ソフトバンクベースでね、もうこのまま流れ行くんじゃないのかなっていうところでね、9回裏、ね、ピッチャーヘルナンデスから松本っていうね、まあオスナが今いないんでね、この松本が今守護神の位置にっていう中でね、先頭西川がセンター前ヒット。
で、ノーアウト一塁からね、西川のところに代走、小田が出てきて、森がね、右中間のヒットで、ファーストランナー小田が三塁へ向かうも、セカンドベース回ったところで、転倒、こけるバット 100% 一三塁だったのに、こけて三塁進めるぞっていうね。まあでも、ノーアウト一塁ね、ここで紅林、ね、初球、バントから、ね、バスターで、一、二塁間というかもうセカンドも来てたからね、もう二遊間だけどね、ライトに抜けて満塁。ここでね、気になるのが、初球、俺これね、サイン間違いやと思う。今宮が早々にセカンドに入るんだよね。あのタイミングで入って、ピッチャーがホームに投げるってないんだよね。だから、これは絶対ね、まず一番最初、どうなってくるかの、牽制のサインで、ショートがセカンドに入る。そして、ファーストは大きく飛び出す。ね。で、セカンドも大きくファーストベースに入るっていう、これね。で、その中で牽制。ひょっとしたら逆ターンの牽制かもわかんないけども、これ絶対シフトのサインなんだよね。このシフトのサインを、多分松本が見逃したんやと思う。で、それで投げちゃって、あんなに、早くから、ショート今宮がセカンドベース入って、セカンドの、河瀬が、あんなに早くファーストベースに入ることってないのよ。もっとセカンドはバスターするかもわかんないから、まあ、ファーストベース側にはよるけども、一、二塁間行かないぐらいのところに陣取って、バンドしてからでも遅くないからファーストベースに入るっていうのが通常なんだと思うけど、俺はね、わかんないよ。これはもう憶測だからね。絶対牽制の初球、しかも初球って牽制しがちじゃん。今のプロ野球。俺はそんな牽制、初球から牽制なんでもかんでもする必要ないと思ってるけども。でも俺ね、牽制だったと思う。このサイン見逃しで投げたことによって、シフトが大幅に動きすぎちゃって、間が空きすぎたんやと思うんだよね。俺はね、真相はわからないけどもね。でも、守備位置を見ると俺はそうなんじゃないのかなと。で、満塁になってね。で、やっぱりね、サインミスしたと思って動揺したんだと思う、松本は。だから、このね、胸にデッドボール。ね。押し出しデッドボールで同点。で、ノーアウト満塁から、トングリね、ライト犠牲フライでサヨナラっていうね、4対3、オリックスの逆転勝ち。オリックス取ったら5割復帰。大きい勝利。ね。だけども、どうなんやろな、俺サイミスやと思うけどな、あの流れから負けるってなんかね、もったいなかったな、っていうね、ところがあるように見るね、試合でした。まあ、ソフトバンクはね、1日休み挟んで流れを変えれるのか、オリックスとしてはね、5割復帰、ここからどこまで登っていけるのかね、いい形のね、首位ホークスとのね、オリックスは2連勝でしたね。広島対巨人、7月9日、3対5で巨人の勝利というところで、巨人先発山崎より、6回3分の1、101球、4安打2三振、2四球3失点というところで、まあまあ最低限かな。まあその後ね、まあケラが打たれて3失点目になったっていうところはあるけどもね、記録上ね。で、広島先発森下、7回107球、6安打1三振、2四球3失点っていう中でね、まあ岡本のスリーランが痛かったっていうね、今年巨人ね、鬼門の松田ズームズームスタジアムでなかなか勝てない中ね、この、大事な初戦ね、勝てたっていうところはオールスター前ね、大きかったし、これでね、1ゲーム差をつけて単独首位になったっていうね、というところで言うと、広島はね、3回裏先制、ワンアウトから相澤レフト前ヒット、で、森下の、ショートゴロを、伊豆口がエラー、バッと。そういうところよ。で、ワンアウト一三塁になって、秋山がね、レフト犠牲フライ、ここで先制。これもよ、センターね、佐々木、ね、レフトフライ、サード、相澤、ね、まあ俺が言うのもなんやけども、そんな足速くない。ね。ってなった時に落下点にね、後ろから入ってくることもなく、ね、ちょっとワンステップぐらいの後ろから入って、本塁へ送球、大きく三塁側ベンチの方にそれて、1点先制。あれちゃんと投げなきゃ。セーフでも。もしくはちゃんとカットまで投げなきゃ。しかもこれ交代賞が広島にあるのよ。お佐々木のプレー、バッと。ね。で、1点先制されて、4回表ね、巨人は、ワンアウトから、吉川センター前、ヘルナンデスがライト前ヒット。で、ワンアウト1、3塁から岡本がね、2球目のカットボールを、ライトスタンドへスリーランホームラン。クペッて。ね。これも、最低でも多分ね、犠牲フライっていう意識があったから、そんなにもう引っ張りにかかってなかったね、最初から。もうしっかりセンターから逆方向、最低でも外野フライ、先制するんやっていう、多分意識が強かった中で、アウトコースカットボールが来て、そこをフルスイングしたことによって、ライトスタンドへホームランだから、これは岡本のね、まあ、技術もそうだけど、意識の勝ちだね。で、その後ランナーなしになって、大城フォアボール、岸田レフト前ヒット、で、一打がライト前ヒットで、ワンアウト満塁から、佐々木のね、レフトフライ。これをね、広島、レフト大森ね、後ろから入ってきて、助走が厚きで取ってホームへスロー、サードの小園のカットを使って本塁、三塁ランナー大城、タッチアウト。グッドプレー。
この差よ、この差よ。負けたけどカープね、こういうところ良かったよ。巨人はね、だから佐々木もこういうとこちゃんとやんなきゃ、遊んじゃないと負けてる可能性あったからね。これ岡本のホームランだから良かったもののね、そういった意味ではすぐね、表裏でね、対照的なプレーがあって、佐々木はねいい見本になったかなっていう、自分が打った打球だからね、そういった意味でもね、広島はそういうそつなくね、きっちりしてるところは大きかったね。で、広島が6回裏ね、先頭矢野がツーベースで、これもファーストにね、岡本に当たって入るっていうね、スタンドに珍しいプレーだね。で、野間がセカンドゴロ、進塁打を打って、ワンアウト三塁から小園の小ところの間に1点を返すっていうね、まあ、ここはもう内野後ろ下がっててね、1点いいですよっていう打球でしたし、で7回裏にも、先頭大森がライト前ヒット、菊池が送りバントを決めて、代打田中康介のところでピッチャー山崎からケラーへ交代で、ここで山崎が、じゃあ田中康介ファーストゴロで進塁打で、2アウト三塁になって代打上本ね、ちょこんと当てて右打ちライト前ヒットで同点、上本かかってね、山崎より勝ち星消えるっていうね。いや、この勢いでカープ勝つんちゃうかって思ったけどもね、8回表ピッチャー森下から島内に変わって、ワンアウトから吉川ライト前ヒットで、ヘルナンデスレフト前ヒットで、ワンアウトに三塁から岡本ね、ここもライトへ犠牲フライ、ここも引っ張りにかかってなかったのよ。だからね、バッテリーはね、インコース選択したのはね、悪くないのよ。引っ張りにかかってないね、インコース詰まらしてって悪くないけども、2球目ね、真ん中に入るっていうね、できっちりライトフライ犠牲フライ打たれて、で2アウト3塁から門脇にもね、ライト前タイムリーヒットで、2点目献上で5対3っていうね、でここで巨人のね、勝ち越し点でしっかり決めるっていうね。まあ島内はね、ちょっと2軍と調整がね、入ったようなニュースが出たんで、まあ2軍調整になるけども、やっぱりね、ホームテレビのね、フロントドアで言ってけど、島内がキーですっていうね、中でやっぱ6敗は痛いよね。あとやっぱあそこきっちりライトまで犠牲フライ運ばれるっていうところは、やっぱりストレートの力がね、やっぱり今ないんだよね。だからこのストレートの力をしっかり回復するために2軍でしっかり調整してね、やっぱりいないとね、島内いないとやっぱね、カープがここから勝っていくためにはね、必要不可欠だから、そういった意味ではね、これ抹消は良かったと思うしね、そこはしっかりやっていかなきゃいけない。まあ、カープもね、なんとかなんとかね、つないで3点取ったけども、まあ、この8回でね、ジエンドっていう形で、その後ね、高梨、バルドナード、大勢はね、ノーヒットで抑えて、しっかりね、勝ち切ったっていうところでは、巨人ね、素晴らしい勝ち。まあ、その中でもね、反省点あったところはしっかり反省して、今日の試合ね、どう取り組んでいくか、大事な一戦になりますね。阪神対ヤクルト、9日の試合、2対1で阪神、さよなら勝ちっていうところでね、ヤクルト先発吉村、5回3分の1、96球、5安打4三振、3四球無失点。まあ、なんとかね、ランナー出しながらも踏ん張り切れたっていうね、ところはありますし、阪神先発再起、7回109球、6安打4三振、1四球1失点。こちらもね、素晴らしいピッチングっていう中でね、前半はね、ヤクルトもね、初回、丸山センター前ヒット、こう盗塁成功して、西川、進塁打でショートゴロ、ね、で、長岡のね、ワンアウト三塁ところで、ファーストゴロ。で、村上三振っていうところで、ヤクルトもここで1点ね、いい形でね、取れてればポンポンっていけたけども、やっぱ才木がね、素晴らしいっていうね。で、2回3回はね、まあ、フォアボール1個あるけども、ね、三者凡退で、前半はヤクルトも0点。で、阪神もね、初回、中野がフォアボールでランナー出るけども、前が大山が続けず。で、2回、三者凡退。で、3回ね、先頭オーバーだからライト前ヒット。で、才木が送りバンドを失敗。バッと。決めなきゃ自分のためにね。でワンアウト一塁から近本が三振して、中野がセンター前ヒットでランナーあたまるけども、ツーアウト一塁、バイガーがねライトフライでアウトっていうね、こうバンド決めてればひょっとしたら1点取れたかもわからないっていうね、ちょっとねちぐはぐな前半戦がありましたけども、ヤクルトはね4回表先頭長岡センター前ヒットで、村上オスナが連続でアウトになるけども、ここをねしっかりねランナー三塁まで送って、ツーアウト三塁から宮本がねライト前ヒットで1点先制ね。でも阪神はね、その裏先頭大山はねフォアボールで出るけども、佐藤のところで、見逃し三振、盗塁失敗でね三振ゲッツでダブルプレー、まさか最後見逃しするとは思わなかったでしょうね。でツーアウトランナーなしから島田がねレフト前ヒットで出るけども、梅野の打席で島田が盗塁を試みてアウトとね、ここはキャッチャー中村グスローイね、1イニングで2つのね盗塁を阻むっていうところで相手のねチャンスの目をつむね。で、5回表その中村から、内野安打で、ここでピッチャー吉村スリーバンド失敗でアウト、バッと。お互いのピッチャーバンドしっかりやらなきゃね。ここで中村が出て1点入ったらもっと押せ押せだったのにね。でその後丸山西からね、続けず、追加点取れずっていうね。
で、5回裏にはね、ワンアウトから小畑がセンター前ヒット。で、ここはしっかりね、最強送りバントを決めるけども、ツーアウト二塁から近本が三振っていうね、お互い吉村才輝がね、いい感じで踏ん張って。そして6回裏、阪神の攻撃。先頭中野がフォアボール。前がアウトになるけども、大山がレフト前ヒット。で、ワンアウト一塁、佐藤の打席で、ピッチャー吉村から山本にスイッチ。ここでね、佐藤、山本が見逃し三振。そして島田も見逃し三振と、2者連続見逃し三振。山本、グレリフ。ナイスピッチング。これも大きかったね。しかも、7回をね、大西がマウンドに上がって、ワンアウトから小畑ランナー出すけども、代打糸原をダブルプレイ。ね。で、8回にも先頭近本ランナー出すけども、ね、中根が送りバンドを決めて、ね、前側の時に、木澤がね、悪送球を投げて、ワンアウト三塁になるけども、前側三振、大山ね、センターフライで1点もね、許さずっていうね、まあ自作自演だけどもね、ここで前側ね、1点出てれば同点でっていうところもあったけどもね、ヤクルトもね、6回表、村上がヒットで出るけども、オスナがダブルプレー、ね、7回も先頭宮本がヒットで出るけども、山田、中村、そして青木がね、続けず1点取れずっていうね、で、8回もね、2アウトから長岡がランナー出るけども、村上が三振っていうね、クリーンナップがね、村上押すのが不発っていうところで、でも1点勝ってると、このままもう勝ち切るんやと、もうこのままもう追加点ぶりやっていうところで、9回裏、満を持してね、ピッチャーも踏ん張りながら、最後田口が出てきて、先頭佐藤ね、レフトフライ、で、代打野口フォアボール、ね、このフォアボール痛かったね、田口はね。で、次代打ね、渡辺がライトフライになって、2アウト1塁、ここで代打原口がね、レフト前ヒット。で、ツーアウト一塁になって、代打坂本、サードゴロ。これをサード北村がファンブルエラー。取ってたら終わり。ね。ちょっと、まあ、サードベース気になったかもわかんないけども、大事に両手で行こうとするから、最後の人伸びないのよ。ね。もう本当にね、勝負どころはね、片手の方がいいのよ。片手の方が伸びるからね。両手で行ったらこう伸びないのよ。片手で行ったら伸びるところ、大事に行こうとしてバウンド合わせられず、ファンブルエラー。バッ。もうこれアウトにしてたら終わってたから。で、ツーアウト満塁から、近本がね、ライト前ヒット。若干先か詰まりかでね、ふわふわってセカンドとライトのちょうど間に落ちてね、本塁投げるもね、セカンドランナーホームインで2点、さよなら勝ち。近本、カパッて。北村、バーッて。まあ本人は一番よくわかってると思うけどもね、まあ次のチャンスにね、しっかりやってもらって、でもこういったところをやってるときついよ。ね、これはもうね、セリーグ激戦になってるけど、阪神勝ち星拾えないとね、一人置いてきぼりになっちゃいますよ。初戦2戦目ヤクルトは絶対負けられない。さあどうなるのか。初戦ね、阪神の粘り勝ち、大きな勝利でした。阪神対ヤクルト、10日の試合4対1で阪神の勝利というところで、このカード2勝0敗で阪神の勝ち越し。しっかりね、最下位ヤクルトに勝ち越してね、上位についていけ、ついていけっていうところではね、大きな勝利になったんじゃないでしょうか。ね、広島対巨人がね、雨で中止っていうところになったんでね、そういったところでセリーグの順位もね、首位巨人、2位阪神 0.5 ゲーム差、DeNA も3位だけども 0.5 ゲーム差、4位広島 0.5 ゲーム差っていうところでね、もう1位から3位までは 0.5 ゲーム差にね、もうガチャミだれっていうね、ところだけども、この試合ね、阪神先発大竹、6回83球、5安打4三振、無四球1失点とね、しっかり球数も少なくね、しっかりリリーフにつなげたっていうところではね、初回失点したけども、非常にグピチ。ね、ヤクルト先発奥川、5回93球、3安打2三振、2四球1デッドボール2失点と、まあ、3回目のね、登板になるけども、その中でやっぱり一番悪かったね。制球も悪かったし、ちょっと引っ掛けたボールっていうのもあったしね、狙い通りのところを投げきれなかったのかな、状態良くなかったなって思うけども、その良くなかった中でね、しっかり5回2失点で収めたっていうところではね、この修正力、そして悪い中も踏ん張り力っていうところはね、本人のね、能力の高さとしっかりとしたね、形っていうものが出たね、いいピッチング、だったと思います。まあその中でね、ヤクルトは先制。初回ね、1番宮本センター前ヒット。で、松坂送りバントを決めて、ワンアウト2塁から3番村上がね、センター前タイムリーヒット。というところでいい形で先制。まあ、ヤクルトはね、サンタナがちょっとね、故障っていうところで試合に出てませんけどもね、その中でちょっと打線が湿りがちなところ、初回にね、先制点を取っていい形だったけども、大竹がね、ここがね、しっかりね、バタバタしないで踏ん張り切るっていうところも良かったけども、ヤクルトとしては4回表、先頭村上がセンター前ヒットで出るけども、オスナが543ダブルプレイ。で、長岡が内野安打とね、ちょっとちぐはぐなね、攻撃をしている中で、阪神も、初回ね、
ワンアウト1、2塁、フォアボール2つでね、チャンス来るけども、大山がダブルプレーだったりとか、2回にも先頭佐藤がね、ライトでツーベース打つけども、野口が三振してね、進塁打も打てず三振、坂本ショートゴロ、小畑ショートゴロっていう形で、同点に追いつけずっていうね、阪神もね、ちぐはぐだね、攻撃をしてたけども、4回裏、ワンアウトからね、大山デッドボール、そして佐藤のセカンドゴロを、セカンドの北村がジャックルして、ダブルプレー取れず、バーッと。前日に引き続いて第一に行こうとしすぎやっていうね。まあ、これね、ダブルプレーはね、取れなかったと思う。タイミング的に。もう佐藤の足、あの打球、左バッターっていうことを考えると、タイミング的にはね、もうファーストダブルプレーは取れなかったけども、セカンドは絶対アウトにできたんだよね。ここでジャックルしてセカンドをアウトにできなかったことによって、ファーストに投げてランナーにセカンド残っちゃうんだよね。で、2アウト、2アウト2塁から野口がね、センターへ同点タイムリーヒットっていうね、ここセカンドアウトにしてたら、ここのタイムリーは生まれてないわけよ。これ無駄な失点なのよ。しかも守備からね。もうほんとね、この試合ヤクルトね、自滅なのよ。で、5回の裏も先頭小畑がセンターへツーベースだけども、ここでセンターの増田が、まあ、若干ね、外野の芝でバウンドがちょっと変わったかなっていうのもあるけども、後逸してツーベースにしてしまうのよ。バーンと。普通のセンター前ヒットよ。ね。で、ノーアウト2塁から大谷が送りバントを決めて、ワンアウト3塁からワールドピッチで、勝ち越しっていうね、バーンと。これも止めなきゃいけないのよ。ね、アウトコースに構えてて、インコースにね、引っ掛けたから、これ難しいよ。キャッチャーとしては難しいけども、キャッチャー松本ね、やっぱりね、ミットに当たってるっていうところはね、やっぱ止めなきゃいけないのよ。ね。で、6回裏、ね、ピッチャー加山に代わって、ワンアウトから大山センター前、で、佐藤がライト前ヒット。で、ワンアウト1、3塁になって、野口のところでピッチャー石山に代わるけども、ショート三遊間深い位置で取ったんで、ショートゴロね、セカンドはアウトになるけども、ダブルプレー取れず、その間にね、3点目。そして2アウト2塁から3ボール2ストライクとフルカウントになって、ダイソー島田がね、スタートを切って、坂本がね、右中間へ、ツーベースを打って、それをね、ファーストの島田が、まあね、3-2 で自動的にスタート切ってたとはいえね、しっかり走力を生かしてホームに帰ってきて4点目。ね。そして、7回はね、石井が三者凡退。で、8回はね、ゲラが三者凡退。そして9回、岩崎がね、三者凡退で7、8、9ね、完璧に抑え切って、阪神の勝ちっていうところではね、阪神としては大谷が本当踏ん張ってね、中盤ね、相手のミスもありながらね、そこをしっかり得点に結びつけて、ヤクルトはね、初回の1点だけっていうところではね、まあ5安打なんでね、なすすべなく、そしてミスで自滅して負ける、痛い阪神でしたね。DeNA 対中日、心から試合6対5で DeNA の勝利というところで、DeNA 先発石田雄太郎、勝ち星負け星つかず、5回3分の2、96球、8安打で3三振、2四球3失点というところで、結構ね、ランナー出してもダブルプレーで踏ん張りながらっていうね、でもフォームも躍動感あったし、しっかり左足の体重の乗りもいいし、腕の振りもいいし、非常にね、いい投球フォーム、バランス、いいピッチングだったと思いますけども、最後、ちょっと抜けたかな。最後疲れたかな、ちょっと抑え効かなくなったところをね、痛いまでトーンっていかれたっていうのはあるけども、まあ、全体的には非常にいいピッチングだったんで、次回の登板もね、期待していいと思います。で、中日先発小笠原ね、4回62球、6安打2三振、無四球4失点、ここも3の1発にね、やられたかなっていう感じで、DeNA はね、2回裏、先頭牧がね、内野安打、で、宮崎レフト前ヒット、で、ノーアウト1、2塁から佐野がね、思いっきり引っ張って、ライトスタンドでスリーランホームラン、クパッて。小笠原、この3失点、痛かったね。まあ、その後もね、DeNA は3回裏ね、桑原王水の、ヒットでワンアウト1塁チャンス作るけども、牧三振、そして宮崎サードゴロと、ここでもう1点ね、取ってたらもうちょっと流れよくね、勝てるチャンスあったかなっていうね。で、中日はね、前半、初回は小林がレフト前ヒット打つも、田中美希は463ダブルプレーでチャンス潰したりとかも、2回表も、ワンアウトから仮して板山が連続ヒットでワンアウト1塁チャンス来るけども、7番加藤が463ダブルプレーっていうね。まあ、2イニング連続チャンスを作ろうとするけども、ダブルプレーでね、1点取れず。これめちゃくちゃ悪い流れ。しかも、4回表もね、ワンアウトから、福永ツーベース、細川フォアボール、で、カリスタがセンター前ヒット打って、ワンアウト満塁から、板山のね、セカンドライナーを、ファースト、カリスタが飛び出しダブルプレー、バーンと。あれを飛び出しちゃいけないでしょう。ファーストランナー、セカンドランナーね、細川帰れてんのにっていうね、そんなに急いでどこへ行くっていうね。結局この4回で3回ダブルプレーだからね、これめちゃくちゃ悪い流れの中、4回裏にね、山本雄大のレフトスタンドをホームランで1点返して、ね、1点を追加して、これもうこのまま DeNA の本当に勝ちの流れだったところを、6回表、ワンアウトからね、福永がツーベース、細川センター前ヒット、で、ワンアウト1、3塁からカリステがね、ライトへ犠牲フライを打って1点返して4対1。まあ、ここまではね、DeNA としては問題なかったけども、板山がね、ワン、ツーアウト、
一塁からね、ワンボールツーストライクからインコース狙った球が若干抜けて真ん中高めに入ってきたところを思いっきりヘッドかぶせてね、ドバンって引っ張り込んで、ライトスタンドへツーランホームランで、5対3クペッてね。で、ここでね、石田から坂本に変わるんだけども、坂本が流行をね、打ち取って、この回はね、中日の3点止まり。しかし、6回ぐらいね、2アウト満塁から、代打井上がね、ピッチャー、藤島から押し出しのフォアボール、3ボール、2ストライクからね。まあ、この1点でもね、DeNA 勝ったかなって、正直思ったのね、4対3、1点まで繋がったけども、この6回裏すぐ取って、5対3にして、いや、この流れやなっていうところで、7回表、ピッチャーね、ウィック。代打大島ツーベース。宇佐美三振するけども、岡林がセンタータイムリーヒットで1点返して。でもここで、桑原からホームに帰るんだけど、もうボテボテで、セカンドランナー大島、絶対セーフなのよ。ここでファーストオーシンがカットしなくてホームに返して、バッターランナー岡林がセカンド行っちゃう、バーッと。ファーストで取れとかなきゃ、絶対カットでしょ。あんな打球、ホーム絶対アウトにならないでしょ。しかももう大島もね、回ってきてるのに。で、そんな無駄なことをしてると、ワンアウト二塁から田中美希はフォアボール。で、ワンアウト一塁からピッチャーウィックからね、京山に変わるけども、福永からね、レフトへ3本目のツーベース。で、同点。くらっていく。ね。で、ワンアウト二三塁になって細川敬遠。で、ワンアウト満塁で返して、ここでね、決勝点、ドーン取ってたらもうドラゴンズのね、もうあとはもうリリーフ陣最強にリリーフ陣で勝ち切りますよっていうところで、カリステが 6-4-3 ダブルプレーで勝ち越せず。これ痛かった。京山よく踏ん張った。これで勝ち越してればもうドラゴンズはね絶対勝ってたっていうところでしたけども、で中日11回表の攻撃っていうところで先頭リュークがねツーベースで、ここでノーアウト二塁ね、高橋周平送りバントの構えを見せるところでね、キャッチャーからのね、キャッチャー、山本からの牽制にセカンドリュークタッチアウトバット。しかもよ、初球ね、もう空振りとかじゃないのよ、高めに外れてて、もう投げた瞬間、ボールってわかるやん。そしたらすぐ戻らな。ね。しかもあれをね、山本雄大がね、多分握れなかったんだと思うの。握り替えね。早くできたけど握れなかったところをね、無理してノーパン投げないで、ワンパンで投げたあの判断。グッと。ね。もう握れなかったらワンパンよ。ワンパン投げたらもうコースさえ間違えなかったらもうベース付近行くからね。で、タッチもね、手のところができなかったけど、足のところでしっかりタッチしてね、アウトっていうところで、このね、ビッグピンチ。これだってバントで怒られて、ワンアウト三塁になってたら、正直ね、DeNA11 回裏オースティンがね、サヨナラホームラン打って決めるけども、ね、これ、負けてた可能性あるからね、DeNA も。逆に中日も勝ってた可能性ある中で、この牽制アウトはね、リュークバット。ね、で、ウヤンプト、グップレー。ね。で、その後ね、高橋周平フォアボール。で、ウサイもね、フォアボールになるけども、その後、その前にね、高橋周平盗塁アウト。山本周平、ナイスプレー。ね。で、またフォアボール。ちょっとチグハグな攻撃だね。そして9回にオースティンのサヨナラホームラン。初球ね、アウトコース。グッバッテ。ね。ということでね、6対5で DeNA の勝利っていうところになってね。ちょっと中日はミスも響くね。カリステのノーアウト満塁からのダブルプレー。ね。そして、リュークの飛び出し、痛かったね。逆に DeNA はね、そこをしっかり乗り切ってね、最後ね、オースティンのホームランで、初戦勝ったのはね、大きな勝利だったんじゃないでしょうか。DeNA 対中日、10日の試合3対0で DeNA の完封勝利というところで、この試合ね、日本放送東海ラジオ解説言ってましたけども、 DeNA 先発東、9回124球7安打8三振無四球無失点の無四球完封クピチね、まっすぐカットスライダーも良かったし、右バッターに対してアウトコースのストレートも制球良かった。そしてそこからのチェンジアップと、もうねコースに投げ分ける、制球力、ストライク先行、もう文句のないぐらいね、非常にナイスピッチね。で、中日はね、1軍8000発、ね、松木平、ね、7回、100球、8安打5三振、1四球3失点、グッピッチ、踏ん張ったよね。まあ、全体的にはね、ストレート、カーブ、カット、まあ、フォーク、チェンジアップのようなフォークボールね、握りはね、っていうところ投げてきたけども、しっかりね、ストライク先行で勝負できたしね、フォアボールもオースティンの1個っていうところでもあるし、非常に制球もまとまってた。で、身長178センチとね、でも、表記以上にね、あのマウンド上ではすごい大きく見えたっていうところもあるし、フォームのバランスも良かったしね。ただ若干ね、気だったのが、全体的に球が高かった。やっぱ低めに決まった時は三振取れてんだよね。フォークボールもそうだけどね。ちょっと高めに浮いたところを通打されてるから、もうちょっとね、低め意識して投げていくとね、さらに良くなると思う。そういった意味でもね、やっぱ序盤失点したけども、しっかり7回投げ切れたっていうのは非常にね、グッピッチだったと思います。その中でね、DeNA は2回裏に先制。ワンアウトからね、宮崎ツーベース。ここもね、フォークボールがね、
浮いちゃったんだよね。もうちょっと低め決まればよかったところね。でそれをレフト線にツーベースで、佐野がねセンターにヒットを打ってワンアウト一三塁から山本雄大がねしっかり右方向を向けてね、まあ犠牲フライでもいいっていうところで逆方向へのライト前ヒットでタイムリーっていうね。で、3回の裏ねワンアウトから、オースティン、これはね1打席目ねインコース詰まらしてセンターフライっていうところで打ち取った中でねツーボールワンストライクになって、まあ、インコースストレートが胸元ボールでカット高めに浮いてでカット低め空振りっていうところでツーボールワンストライクになってもう投げる球がカットしかないっていう状況だったからね、あそこでインコースもなかなか苦しい中ねそれが若干高めに浮いて右中間のね、ホームランね。で4回裏に、佐野レフト前エンディアモートがまたライト前ヒットでランナー1、3塁になって、ノーアウト1、3塁から強打のねセンタータイムリーヒット。でその後ねノーアウト1塁から東がバントを決めてワンアウト2、3塁から桑原ショートゴロ渡来三振というところでここの踏ん張りはね良かったね。だから最初失点に抑えてね、まあ、反撃を待ちたいところ中日打線がね援護できずっていったところなんで、まあ、ここはまあ仕方ないかなっていうところだけどもね、もうちょっとビッグイニングね作られてもおかしくないようなところもあったけどそこは最初失点でね乗り切れたっていうのは松木平ねいいピッチング粘り強かったと思います。中日としてはこの4回表ね2対0ビハインドの状態で3番先頭福永がレフトへツーベースでノーアウト2塁ここで1点取れてればね状況大きく変わったかもわからない中で細川ショートゴロそしてワンアウト2塁がカリスのショートゴロね自身の右に飛んでんのに飛び出してね、3歩、2、3塁間でタッチアウトで板山三振っていうところでね何やっと福永バッとこの無駄な走塁やっぱこのノーアウト2塁のビッグチャンスを1点取れなかったのがねまあ敗因ちゃ敗因だね。まあここで1点取ってたからって何か変わってたかどうかわからないけどもここで1点取れてればっていうところで取りきれなかった。まああとはねヒットも出るけども連打続かずアブズマンのね素晴らしいピッチングの中で完封勝利だったと思います。DeNA 対中日、7月11日の試合、なんと3対2逆転勝利で、しかもサヨナラゲーム !DeNA 中日に3連勝ゲッツ。これはでかいね。これによって、首位ジャイアンツとゲーム差なしで現状2位っていうね。まあ、しかし、4位まで、1ゲーム差、3位まで 0.5 ゲーム差。中日は痛いね、この3連敗。ここで一気に3連勝して、A クラスにグッとね、入っていきたかったところ、3連敗。しかも、勝てる試合。ね、ドラゴンズとしては。ね。まあ、その中でね、中日先発メヒア、6回74球、3安打3三振、1四球、1デッドボール、1失点とね、非常に粘り強く、素晴らしいピッチング。初回にね、DeNA、先頭梶谷がね、内安打、渡来三振。で、オースティンの時に盗塁を決めて、まあ、2アウト2塁ね、そこでマクリータイムリーヒットを打たれて、まあ、1点ね、失点してしまいますけども、その後はね、2回、3回。4回、5回ね、きっちり、ランナーを出すけどもね、後続を、続かせずね、しっかりアウトを重ねて6回を三者凡退と、まあ、ここで親子面で交代っていうところでね、2回以降はね、山本のヒット1個だけで、まあ、四死球でね、ランナーを出すけども、非常にストレートもね、走ってたし素晴らしいピッチングね、勝ち星つけてやりたかったっていうところがね、本音でしょう。で、DeNA 先発スタイルはね、前回完封しっかり勝って、今日どういうピッチングかっていうところで、まあ、7回93球、6安打7三振、1四球2失点と、こちらもね、粘り強い素晴らしいピッチングね、まあ、勝ち星つけたかったけど、まあ、先週に引き続いてね、まあ、完封、勝ち星負けつかなかったけどもね、非常に素晴らしいピッチングだったと思います。その中でね、1点先制されたね、中日。1回から3回までね、ヒットを出すけども、なかなかね、連打が続かず、得点できない中、4回ね、先頭の板山が、スリーベースっていうね、ここでも当たらないね、グラブ当たってんだよね。まあ、その簡単なプレーじゃないけど、やっぱあれはね、取らなきゃいけない。正直ね、グラブにも当たってるしね。まあ、前日ね、いいプレーあっただけにね、やっぱ取らなきゃいけないかなっていうね、まあ、グラブに当たりながら落としてスリーベース。で、細川フォアボール。で、ノーアウト一三塁からね、カリステのサードゴロ、ここね、三塁ランナー板山が三本間に挟まれてアウトになるんだけども、ここね、板山粘ってね、ランナーを進めようとしたけども、キャッチャー山本のね、このスロー、走って詰めながら投げるっていうタイミングが絶妙で、ランナーが三塁に進塁できなかったんだよね。これはね、宮崎山本のね、この連携プレー、グッと。ね、板山はなんとか踏ん張ってね、ランナー進塁させようと思って挟まれたけどね。で、ワンアウト一塁やって、いや、これ同点にチャンス、なかったか、みたいなね。まあ、こういったところがドラゴンズのダメなところなんだよなと思ったところで、ワンアウト一塁から、高橋がね、今日、高橋自身ね、4打数3安打1打点と好調でね、ここも、ワンアウト一塁からチャンスを潰したかのように見えたところをね、2球目、センター前タイムリーヒットで、しっかり3塁まで行って、で、ワンアウト1、3塁チャンス作って、ここでね、石橋がセーフティースクイズ、クッて。
この高橋周平のヒットで追いついて、この石橋のセーフティースクイズも完璧、もう1、3塁の中ではもうお手本のようなね、セーフティースクイズの見事さでね、しっかり逆転っていうね、ところは大きかったよね。で、その後ね、まあ、DeNA が勝ったっていうところも考えると、この7回、先頭高橋が出て、石橋送りバントを決めて、ワンアウト2塁からロドリゲスショートゴロ、代打大島がね、ピッチャーゴロ。で、8回にもね、福永板山がね、フォアボール、チャンスを作ってワンアウト1塁から細川がね、キャッチャーファールフライ、返してピッチャーゴロと。ここら辺でね、点でも取れてたらっていうね。で、9回にもね、あんま宮崎のエラーとかね、ワイルドピッチがあり、2アウト3塁までね、チャンス作ったけどもね、そこでも1本出ずっていうね、ここで1点でも取れてたらね、状況は、変わったかもわかんないけども、でもね、その中でもね、7回にはね、ピッチャー清水が上がってね、佐野をダブルプレーにしとって、で、8回にもね、松山が上がって先頭山本出すけども、その後後続をね、三振ゲッツーとかね、三振で打ち取って、で、9回、ライデル・マルティネス、もうこれね、2対1で勝っていこうという、もう盤石のね、もう体勢でいった中で、梶原三振、関根セカンドゴロ、2アウトになってね、よし、これでいこうって言ったところで、オースティン、フォアボール。で、ここでダイソー、チノが出て、なんと、牧が初球アウトコースのストレート、ライト、フェンス、直撃のタイムリーツーベース、同点、牧、食らって。そう考えると、オースティンのフォアボールが痛かった。でも、まあ、オースティンもね、初日もね、サヨナラホームラン打ってる、前日もホームラン打ってる、まあ、気をつけるのもわかるけども、オースティン、牧、宮崎だったらもう誰気をつけても一緒っていうところでね、フォアボール痛かったね。で、ここで同点に追いついてね、いや、これほんと9割9分ドラゴンズが勝ったと思ったけどね。で、10回の表ね、森原が三者凡退で打ち取って、9回の裏ピッチャーね、ライデル・マルチニスに代わって斉藤光輝ね、先頭佐野が、ツーベース、そしてここでね、戸柱が見事に送りバントを決めて、ワンアウト三塁から強打。まあ、ここ満塁策っていうところもね、考えられるけども、まあ、強打が左、そして斉藤光輝左というところでね、もう対左で打ち取ろうって言ったところ、スライダーね、ポーンと当てるだけで、前進守備のね、ふわふわって後ろね、頭を越えて、センターへ、さよならヒット、強打、キュッ。まあ、中日からしたらまさかの盤石も、これが中日のね、勝つためのね、もう野球やろうっていうね、最小得失点の中でね、勝っていくっていう最高のことやったけどもね、そこは DeNA の打線の素晴らしさで逆転。まあ、本当にね、さっきも言ったように中日はね、その後のもう1点目がね、もう1本出なかったっていうところがね、あるけどもね、まさかライデルが2アウトからね、同点に追いつかれてるかとはね、思わなかったところ、DeNA はね、見事な勝利でした。結果 DeNA 3対2で勝利で3連勝でした。さあ、オールスター前どうなっていくのかというところで、セリーグは10位、巨人 DeNA、阪神、広島、中日、ヤクルト、巨人 DeNA はゲーム差なし、3位、阪神、1位に 0.5 ゲーム差、4位、広島、1位に、1ゲーム差、で、5位、中日がね、5.5 ゲーム差、首位まで。で、まあ、3位、A クラス、阪神までが5ゲーム差、ちょっと広かったね。で、ヤクルトは5位、中日に3ゲーム差、そして、A クラスまでは8ゲーム差、だいぶ広かったね。まあ、でもまだまだセリーグはね、ワンチャン一気にヤクルトも中日もね、ドイツカード3連勝したらまたね、ちょっとね、詰まっていくっていうところで次のカードがねポイントでしょう。で、パリーグはね、ソフトバンクと若干負けたけどね、ロッテ1勝1敗っていうところでゲーム差8で、オリックスが3位で 4.5、 首位に 12.5 で、日本ハムが3位オリックスに 0.5 ゲーム差で、楽天が3位オリックスに 1.5 ゲーム差で、西武は3位オリックスまで 14.5 ゲーム差と、まあ、ここはなかなか厳しいかなと。でも楽天までね、3位っていうところは十分可能性あるし、クライマックスシリーズにね、まだ分かんない。そしてソフトバンクがちょっと落ちてきたからね、ここで一気にロッテがね、5ゲーム差以内に縮めれたらね、まだまだ面白くなるなっていうところはありますけどね。さあ、申し送り事項12日、巨人対 DeNA 運命の首位攻防戦、戸郷ジャクソンの開幕戦。 DeNA の皆さん、巨人は岡本、あと新外国人来まして坂本も上がってきましたからね、まあ、でも結局は岡本だからね、そこの一発は気をつけていきましょうね。巨人の皆さん、 DeNA ね、やっぱり佐野、牧、宮崎、このクリーンアップはね、で、オースティンね、この4人もう超危険ね。まあ、なんとか踏ん張ってね、抑えていきましょう。はい、頑張って、もう気持ちです。はい、まあ、データしっかり調べてやっていきましょう。はい、中日対阪神、阪神の皆さん、ドラゴンズね、やっぱりね、ライデル打たれたって言っても、やっぱり終盤のね、リリーフ陣は最強だから、まあ、前半なんとか勝ってね、阪神のリリーフ陣で勝負に引くっていうね、形を取っていきましょう。で、中心の皆さん、阪神もね、状態上がってきましたからね、まあ、でもミスなく、もうなんとかね、もう作戦面何でもして1点でも多く取って、リリーフ陣で勝つようにしていきましょう。
広島対ヤクルト、カープの皆さん、ヤクルトね、サンタナいなくなって攻撃陣がね、一気に得点力不足になってるから、まあ村上だね、村上、まあ、ここでの一発だけ注意していきましょう。はい。ヤクルトの皆さん、カープもね、若干末金いなくなって長打力に欠けるけども、足使ってきたりね、してくるから、そういったところをね、しっかり牽制とかね、間合いとかしっかり考えてね、一方的にバンバンバンってやられないようにね、していきましょう。はい。セリーグ、日本ハム対ソフトバンク、ね、ソフトバンクの皆さん、日本ハムもね、やっぱりね、セーブの時にちょっとね、上がってきてますし、全員野球で来るからね、あと終盤の1点差ね、先頭出しダメだよ。磯端ランナー出てくるからね、そこで盗塁でかき乱されて1点とかもあるからね、そこら辺は意識してね、終盤の戦い方も気をつけていきましょう。ね、日本ハムの皆さん、ソフトバンクね、若干落ちてきてるから、ね、もう怖がることなく、どんどん攻めていこう。ね、そしたらね、前回3連敗したけども、今回ね、3連勝できるっていうところもあるからね、どんどん攻めのピッチング忘れず。はい、楽天対西武。楽天の皆さん、もう西武はね、ちょっと落ちてきてるけど、竹内だから、ここね、しっかり勝っていけばね、竹内、早川の左腕対決ね、大きいこの初戦がね、どうなるかとね、まあ、西武の皆さんね、もう相手との頃じゃない、自分たちの野球、ちゃんと野球しよう。そこがポイントです。はい、ロッテ対オリックス。ロッテの皆さん、まあ、オリックスもね、ちょっとずつ下位打線と杉本トンが上がってきてるし、ロッテキラーだからね、杉本。そこだけに気をつけてね、あと西川もね、いい感じで来てるからね。まあ、全員野球で来るから、そこら辺はね、しっかり受け止めていきましょう。オリックスの皆さん、ロッテもアゲアゲです。アゲアゲ。その中でもね、高部、藤原。このね、二人要注意してね、行きましょう。この攻防戦ね、どっちが勝ち越すか、結構大きいよ。2位3位の戦いね。さあ、ということでね、この週末もね、かなり面白い組み合わせ、巨人 DNA もあるしね、そこのね、勝ち方、負け方でね、どうなるのか、日本もね、前回のね、屈辱を晴らさなきゃいけないカードっていうところもあるしね、そういった意味では楽しい週末、皆さんでプロ野球盛り上がっていきましょう。その時チャンネルも忘れずに。